おはようございます。釣り子 TV です。この小包待ちに待ったあれが届きましたよっていうことで、早速ね開封していきたいと思います。中には何が入っているのかというとですね、こんな感じで、切っていきますよ。さあ、はい。あら、間違った。こっちだ。はい。おお、まだね出てこないですね。まあでもこの入れ物はなんか最近の動画でも、見たことあるなーなんて、白いこのねカチッとした箱の中に入っている。さあ開封。おお、先に出てきちゃった。はーい。デプス2019デプスウェーブメンバーズっていうことで、今年もですねデプスの、ウェーブメンバーズに登録してみました。2000円でね登録できるんですけども、お楽しみはこれね、会員になるだけでルアーがついてきちゃう。しかもね、市販されていない特別なルアーかっていうことで、今年のルアーはなんじゃろな。おお、出てきたね。これバイブレーション、もうねただのバイブレーションじゃなくて、ね、めちゃくちゃ大きいんですよねこれ。じゃあ早速ね開けてみたいと思いますよ。はい、この巨大なバイブレーションが送られてきましたよ。はい、じゃあちょっとドアップで見ていきますかね。こんな感じ、すごい水受けそうなね、この平らの面がね三角形でこうね、ここの面がかなり大きめで、ギョロリンとした目玉にギルカラーですね。で、あ、後ろの方もこうちょっとね膨らんでるんです。このね、こっち膨らんでいて、で今ちょっと持ってるだけですごい重量感のあるコッコッっていうね、このすごいね質量のあるというか、なんか硬い重いね重りがねとしている。このコトコト音ってねなかなかないよなっていうぐらいね迫力のあるねサウンド。ちょっとこの音は小さいルアーだと出せないよなって、まあ、楽器みたいなもんで、多分ねボディが大きいからそれでヒットしてねいい音を増幅して出してくれてる。この硬いねゴチゴチ音でお腹周りね、で針もね今ねちょっと触ってるだけでね手に絡みついて刺さり込んでくるような強力な針が最初から標準装備でついております。愛はね、まあ、結構オーソドックスな、ここにまあ例えばスイベルが仕込まれているとかそういう感じではなくて、こうピッとねこう固定してついているアイがあって、まあ、お腹フック、お尻フックでライン結ぶ、ね、この3箇所にアイがついております。こう、あ、そんでね、ボディのここね浮き彫りみたいな、これこういう感じで写せばわかるかな、独特な鱗模様がね、このストライプのところはないんですけども、鱗みたいにねこう浮き出してね、こんな感じのね雰囲気になっております。
で何にしてもねこのギルカラーっていうことで、ウェブの方ではね2つのカラーが表示されていたんで、もしかしたらねカラーとか今後選んでメンバー限定で買えるようになったりするのかなとかね、期待したいところなんですけども、まあねこれ多分大きさも大きいしね、市販されたとしても多分2400円とかね、例えばイボーグ 4.0 とかと同じような値段帯になるんじゃないかなと思うんですけど、まあこれがついてきて、でまあね、メンバーになるとメンバー特販のですねルアーがいろいろ買えるよっていうことで、先日ご紹介した例えば去年なんかだとこういうね大きなサイズのフロックですとか、スペシャルカラーの190のですねブルーシューターとかね、あとはエギングロッドとか、あとエントリーモデルのねちょっとね買いやすい価格の、子供なんかがね使っても嬉しいようなデザインはねもうまんまサイドワインダーなんだけども、ちょっとね、ライトに仕上げられたモデルの竿ですとか、過去にはねあの振り出し式のね、竿が買えたり、あとランディングネットとか、その他ねあのデプス好きにはねたまらないいろいろなものがメンバー限定で買えちゃうなんていうね、いろんな、それとねデプスのプロスタッフの人と一緒に、釣りができちゃうが当たったりですね、その他そのメンバーだけが参加できる大会とかね、いろいろなねコンテンツね満載のデプスウェブメンバーズなんですけども、だいたい1ヶ月ぐらいのこう募集期間を設けて、その間にね、登録するとタイミングでこういったねまずは入会のルアーが送られてきて、そこからまあ毎月っていうわけではなかったかもしれないんですけども、その準備が整い次第このルアー買いますかみたいな感じでですね告知が来て、でその期間内に買いますって言ってね登録すると、しっかりとね買うことができるっていうね、そういったねこのまあこれなんかもね大きなサイズのバスタックですけども、いいなーなんて思ってね、で注文しておくと確実に買うことができるね。その他には例えばこのねこの白カラーのスペシャルなプルシューターね、これもねメンバーズ限定のやつなんですけども、これとかもねいい色味でしょう、ね、なかなかね大きなこういったビッグサイズのルアーってね関東の方だと投げづらいというかね、なかなかね、いつ投げようなんて考えちゃうんですけども、近年はね、この城パターンなんて言ってね東京横浜から、まあ、千葉からもね、出発してこういうビッグなルアーじゃないとビッグな、シーバスが狙えないなんていうね面白いパターンなんかもね出てきてるんで、そのこの城カラーねこれがメンバー限定で買えたりとかね、非常にね盛りだくさんなお得なねコンテンツがあるということで、まあでも今回はねこのね今年のスペシャルルアーねフローティングバイブレーションということで、これねサイズ比較できないかなと思って、ちょっと大きめのねデプスルアーね手持ちのやついろいろ引っ張り出してきたんですけども、ルアーニュースの動画なんかだとキムケンさんがですねこれとあとイボーク 4.0 なんかをね使い分けてるなんて動画が出ていたので、イボーク 4.0 なんかと比べるとこんな感じね、これもね結構ね大きなサイズのまあマグナムクランクって感じでありますが、もうそれとねほとんど同じようなサイズ感ね並べても、まあだからこのシルエットが効くよなんていうタイミングで、動画の中で説明されていたのはどうしてもやっぱり、これはクランクベイトでリップがあるから潜り込んでいく、だから浅いの池とかだとまあちょっとスタックしちゃったりとか、まあ下に入り込んでほしくない時にこのフローティングのバイブレーションで同じようなこうボリューム感ね水押しでちょっと違ったレンジを攻めることができるなんていう風に説明されていたんですけどね、どういったところで、でもねこのサイズのねギルっていうのは本当バスもね最近近年、
大好きでいっぱい食べてるっていうのがね、分かってきているので、まあ何にしてもね、暴走のリザーバーなんかでもあのブルフラットね 4.8 とか 5.8 とかちょっとね大きめのサイズのワームでもタイミングよくね、あここだっていうとこに入れるとパクンチョってね食ってくるっていうのは、まあ自分で釣りをしていても、ああ案外投げたら釣れるんだなっていうのは実感としてあるので、そういった意味では以前に比べたらちょっとね、躊躇なく投げれるようになってきてるんではないかななんていうふうに思うんで、まあなんとかねちょっとねどういうタイミングが入れどころになるかっていうのがね、使ってみないとわからないんですけども、タイミングがあったらね、雰囲気があったら積極的に投入していこうかななんていうふうに考えております。まあ、例えばこのねサイレントキラーなんかと比べてもね、まあでかいですね、これ175だったと思いますけども、まあ、シーバスなんかでいくとこのねサイズなんかもうほんと食べ頃のよく釣れるサイズなんで、それに比べたらまあちょっと小型シルエットなのかななんていうところに収まっているので、まあねブラックバスでねちょっと出しどころがわからなかったらなんていう場合には、まあね秋口の大きな餌を食っているシーバスね、で結構バイブレーション投げるっていうと水深の、あるところでドエンと効かしたい時なんていうイメージがあったんですけども、フローティングバイブレーションでこのシルエットっていうことなんで、比較的浅めのまあ干潟のようなところのブレイクラインとかね、そういったところをこうドリフトして流して、でこのね基本はまあシーバス結構サイレントなルアー使うことが多いんですけども、濁りが入った時とか遠くから存在感をね、分からせたいなんていう時なんかにねこれ使ってみようかな。まあもちろんこのね、ブルーシューターとかもまあ投げてはいるんですけどね、これとかまあこういうのとかで味変でこういうのとかね、そういう感じでなんとか自分なりのローテーションとかね、見つけられるといいななんていうふうに思います。まあ大きな方のルアーでいくとこれね、サイレントキラーのこれ250かな、これね結構大きめなんだけど、まあこれと比べたらまあさすがにちょっと小さく見えますね。これできたらね一発大物っていう感じのルアーなんで、まあそれに比べたらまあ多少ね、マシなサイズというか、小型なサイズに見えますが、ね、ちょっと前のルアーだとまあそうです、このハイサイダーとかとねなんとなく雰囲気的には似ているサイズ感じゃないかなと思いますが、で、今年ね小型サイズの登場が期待されている NZ クローラーね、 NZ クローラーと比べてもまあこのバイブレーションいかにね、これかなりね大きなイメージのルアーではあるんで、それと比べてもねだいぶ大きいななんていうのはね感じられるんじゃないかななんていうふうに思いますよ。まあ出しどころはね、どこになるのかねちょっといろいろ試してみないとななんていうふうに感じておりますが、まあせっかくでちょっと用意してきたんで、こうね重り昇華してちょっと沈める仕様のね、ブルシューターとか、まああとは一番最初に買ったねイボーグ 4.0 とかありますので、まあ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 イボーグ 4.0 となんとなくまあ似たサイズ感の味変じゃないですけども、バイブレーションっていうことで、でフローティングに仕上げてあるのでちょっと出しどころは探り探りね使っていこうかななんていう風にね考えておりますが、何にしてもねこれがねまず手に入って、で1年間ね、いろいろなその情報がね送られてくるっていうのがね結構自分は嬉しくて、まあねコメント欄にもこの前書いてありましたけども、あこいつ新製品とかしか紹介しないじゃんね、あれいや新製品大好きなんで、もうねこういうね新しいものをねあんまり使ったことないものっていうのをね、見るとね飛びついちゃう性質なんですよね、釣れるか釣れないかはわからない、使ってみないとわからないんですけども、まあただね目新しいルアーっていうのはやっぱブラックバスもねなんだろうこれっていう感じで反応しやすいんじゃないかななんていうね、思いもありますんでね、まあ新しいものが出たらとりあえずね、飛びついてみて、それで実際に釣り場で投げてみてね、どんな感じかなっていう
動画でお伝えしていければななんていうふうに考えてねやっております。というわけでね、今回の釣り子 TV はこのデプスのウェブメンバーねのまずね入会するともらえるフローティングバイブレーション、これがね送られてきたよってね、こういう動画です。またねいろいろと気になるウェブメンバー限定の買えるものとかねあったら実際に買ってみて、あとはまあできるだけね現場で使ってみて、こんな感じだよなんてお伝えしていければいいなと思いますので、1年間ねまた会員としてですねいろいろ買ってみたいな使ってみたいなと思いますので、ぜひですねチャンネル登録よろしくお願いいたします。でまたねこのデカイルはいいなーなんて思った人はぜひグッドボタンもお願いいたします。というわけで本日の釣り子TV はデプスのウェブメンバーに入ったよってこういった動画でした。はい、釣り子TV でした。